人間の概念とは恐ろしいものだと感じる瞬間はありませんか？どうも、ポーク川西です。ここに多分しまっただろうなって思うものほど実は合ってなかったりすることが多いんですよね。いつの頃からかそこにあっただろうと錯覚してしまうというねことになっているんですが、それさえも気づかずにそこを探してみると、あれなんでないんだろう、じゃあどこにあるんだろう、でもこの中のどっかにあるよなと思ってね、この間それが起きたんですけど、押し入れのね下段に入れたつもりだったんですけど、押し入れの下段をくまなくもう全部引っ張り出して探したんですけど、あれないな、おかしいなと思ったら、押し入れの上段に入ってました。誰がすり替えたんだ？俺か。